年齢を重ねるごとに髪が綺麗な人ってまとっている空気感が美しいなって思うんですよ。ナノケアのドライヤーは10代の頃からずっと使っていて、最新のナノケアは夜のケアで翌朝のまとまりを変えられる。これなら毎朝いいスタート切れそうですよね。